皆様ごきげんよう。今日なんですけど、モンスのランクが1700に突破しました。まあ、約解放されて、3週間ぐらいかな、経ったんですけど、まあ、ちょっと遅いペースではありますけど、1700ですね。乗ったっていうことで、まあ、どういう感じでの幕やってるか、っていうのを紹介していこうかなと思います。そして、ランクの達成ミッションですね。引いていきたいなと思います。まあ、まずどういう感じでの幕やってるかを話していきたいなと思います。で、この編成に、フレンド、僕のソロモン、学びイエルなんで、をつけて、水の間をほとんどやってます。ほとんど水の間っすね。はい、今、スプリタスが2400回。プラトンとか持ってないんで、まあ、スプリタス使うかって感じですね。タナトスはスピード調整ができてないんで、もうずっとスピリタスを使ってるっていう感じです。で、普段僕学びスポットとか拾わずにやってて、マイスポット、学びが来たりとか、すぐ拾える範囲、生活してる中で拾える範囲があったら取ってやってるっていう感じなんですけど、普段はもうスポット拾いに行ってないです。なんで多分ペース的に僕遅いんですよね。で、2倍期間中だった場合、はまあ2倍のところやるんですけど、基本的に僕2枚来てもやらないんですよ。なんでかっていうと、もうベルっすね。今71個あります。このアカウントの71個は、学びスポットが取れた時とかにもう使っちゃってる。なんで、スポット取れた時は本当10時間とかでやったりとか、今はそんなしてないかな。まあ5時間とかかな。6時間くらいか。やってて、で、僕サブアカウントを7個くらい持ってて、で、全部のアカウントを合計すると、ベルが約400近くあるんですよね。なんで、サブアカウントでベル使ってマルチでやってるっていう感じですね。もう学びスポットなくても、もうそれでやってるって感じなんですよね。1日3時間ぐらいかな。当倍だと、やってると。で、このアカウントでマイスポットとかで学びが取れた場合は、もう最低5、6時間はベルの前やってるからっていう感じで僕上げてます。まあそういう感じかな。なんで、もうほとんど水の間しか僕はやらないですね。はい。まあ水やるか光やるかっていう感じなんですよね。光の編成はどんな感じだったかな。これですね。これで僕、ヘファイストスを持ってないので、3P にサブアカからレンタルしてきたヘファイストスを入れてやってます。で、日の間ですね。日の間も似たような編成で、ヘファイストス使ってやってますね。この編成でね。っていう感じですかね。もう年内に完走したいんですけど、おそらく厳しいので、全然。あと1ヶ月少々しかないので。まあ、1900ぐらいを目標にしようかなと。もうちょっとここからペース上げてやりたいなと思います。で、年内に1900。そして1月中に完走させたいなと。ランク2000ですね。思います。まあ、21億3000万なんでね。まあ、まだまだですけど。紹介数はこんな感じと。まあ、ソロモンが上がってきてますね。はい。っていう感じですね。最後に。聞いていきたいなと思います。狙いは、プラトンとか出るのかな。水の輪で使えるプラトンとか、ヘパイストスとかが欲しいかなって感じですね。出ますよね。書いてないんで。じゃあ引いていきましょう。なるほど。持ってない。持ってますね。まあ、っていう感じでね。
ぜひチャンネル登録、高評価、お願いします。さよなら。